野生の呼び声です、はい。この映画は世界的冒険小説をもとに地図にない地を目指し旅する男と、そして犬ですよ、犬の友情と冒険を描いた物語です。まずは監督です、クリス・サンダース、はい。リロ&スティッチ、ヒックとドラゴンで人間と生き物のこの絆を描くのが得意とされている監督、そしてハリソン・フォードです、はい。一人で旅する男、ソーントン、渋いね、滝から落ちてましたけどね、大丈夫なのかなっていう、まあ本人じゃないでしょうけど、70 もう言っちゃうんだから、いやちょっと待って待って、あのハリソン・フォード77歳、滝から落ちたら死んじゃうんですよ、死んじゃいます。すごいですよね、あのハリソン・フォードってやっぱりスクリーン上の存在もそうですけど、プライベートで人を救出しに行くっていう、そう、うん、なんかそういった現場になんか遭遇してみたいなことが、はい、2、3個過去ニュースありましたよね。ありましたね、そうですよ。相棒はペットから、まあ、犬ぞりの先導犬になったバック、うん。でその他美女と野獣のダン・スティーブンス、ジュマンジーネクストレベルのねカレン・ギラン、このメンバーがね、はい、揃った上である種既視感を感じる物語かなっていうふうに思いの方もいらっしゃるかもしれないけど、そこにやっぱりハリソン・フォードがいることで説得力増すでしょう。冒険映画って目打ってますよ、うん、ディズニーでしょこれ。ディズニーですよ ね、いくつになっても最強の相棒がいれば最高の冒険が始まる。ことぶきさんにとっての最強の相棒って誰ですか？いやそうなってくるとまあ、ハリ君ね、最強の相棒としてね、毎週僕はね神田に来るためにね冒険ですよここ神田なんですね、神田にありますからね